こんにちは。踏切大好きジョージ石原です。今回はですね、こちらのプラレール小さな踏切とこちらの大きな踏切を紹介して遊んでみたいと思います。今までですね、プラレールのいろんな踏切紹介してきたのですけど、この2つはまだ紹介してなかったんです。こちらの小さな踏切の方はどうやらチリンチリンと音が鳴るそうです。ちょっと音好きなので楽しみです。ではまずはこちらの小さな踏切から見ていきたいと思います。パッケージはこんな感じになっています。結構シールは多そうですよね。はい。では開けてみます。入っていたものはこちらの踏切とこちらが歩道になります。そしてこちらがシールです。あと標識が1つ、警報器が2つです。ではシールを貼っていきます。できました。こんな感じになります。なるほど、かなり小さいですね。標識とかはここら辺はすべてシールに、こちらもですね、ここら辺はシールです。そして音ですよね。肝心の音がここです。ここにプラレールが来ると非常にいい音が鳴ります。この音色はいいです。では今度はこちらの大きな踏切もパッケージはこんな感じになっています。こちらも結構シールの種類多そうですね。こんな感じです。入っていたものはこちらの大きな踏切本体と警報器が4本です。シールになります。では貼っちゃいます。できました。こんな感じになります。先ほどの小さな踏切と比べるとかなり大きいです。そしてここら辺はすべてシールになります。これは音鳴らないんですかね。このようにプラレールが通過すると踏切が閉まるようになっています。それからですね、コメントでリクエストいただいていたこちらの特別なトワイライトエクスプレスに、こちらもトワイライトエクスプレスなのですが EF81 の方のトワイライトエクスプレスで牽引してみたいと思います。そしてその後こちらもリクエストいただいていた貨物列車のレッドサンダー、同じように牽引していきたいと思います。こちらもコメントで教えていただいたのですが、どうやらこの特別なトワイライトエクスプレスの先頭車にここなんですが、プラキッズ乗るらしいんです。なので私の大好きなこちらのドクターバルーダさんに乗っていただこうと思います。このようにですね、しっかり乗るようになってます。これかっこいい。でもですね、ちょっとドクターバルーダさんの顔がちょっと見えにくいですよね。トワイライトをトワイライトで牽引するという。これちょっと面白いですね。では、いきます。はい。いいですね。いいですね。やっぱり踏切好きはここですかね。やっぱり正面がいいですよね。そしてこちらの小さな踏切です。いい音ですね。いいなぁ。ではレッドサンダーに変えます。こんな感じになります。かっこいいですね。では行きます。はい。早いですね。すごい音色が、このチリンチリンっていう音色がいいですね。
いっすね、この音。はい、いかがだったでしょうか？この小さな踏切、いい音してましたよね。とにかくこのチリンチリンという音がすごい効いてて癒される感じがしました。こちらの大きな踏切はですね、結構迫力ありました。これはこれでちょっといいかなと思います。ただですね、ギミックが本当にこの遮断機が降りるだけなので、ちょっとそれは寂しいかなと、そんな気がしました。今回はこちらの小さな踏切と大きな踏切を紹介して遊んでみました。ありがとうございました。なんだろう、妙に懐かしさを感じるんです。